Hey guys, it's Mountain Gold. 今日は小牧山に家族で来ています。子供がどうしてもハイキングしたい、山に行きたいということなので来ました。まあね、今日は散策路を歩くだけという感じなんですが、XS20 のテストも兼ねて、撮っていきたいと思います。今日はですね、一応内蔵マイクで撮影していて、レンズはいつもと同じレンズですね。せっかくなのでギアトークもねしながら歩いていきたいと思いますので、よろしくお願いします。前回の動画では舗装路を歩いていたんですけど、今回はもう山道なので、だいぶ実際のハイキングの環境に近い状況でテストできていると思います。なのでまあこういったこのような山道であまり手ぶれをね感じなければ、ハイキングビデオでも十分使えるクオリティなんじゃないかなというふうに思いますけど、皆さんどうでしょうか。まあ見た感じあんまりひどい手ぶれはないような感じはしてますけれども。で、今日は皆さん見ていただいてもわかりますように、いや、見ていただいてわかるのかな。山と道のミニを背負ってます。もうミニは使わないって言ってながら使ってるんですけど、これ実際私が使ってるんじゃなくて、私の妻はですね、ミニのヘビーユーザーでして、私が使わなくなったミニをずっと背負ってます。まあ今日は、そんなにね、大した道じゃないので、妻が赤ちゃんを抱っこして、で、僕が荷物を背負って、という感じでハイキングしてます。で、まあね、もちろん、ミニ自体が全く悪いバックパックではないので、荷物が軽ければ、そんなに悪いバックパックとは思いません。一泊に二日みたいな荷物だったら、割と、背負い心地の悪さみたいなものを私自身は感じるんですが、おそらく、日帰りであれば、別に、ミニでも全く問題ないかなというふうに思いますので、私が、大和道のことを嫌いという、好きじゃない人だっていうね、そういう誤解がありそうなので、そうではないですので、ご安心ください。今日は、このように半袖を着てるんですけど、私は普段は山では長袖を着るようにしていて、まあ三つぐらい理由があるんですけど、まず一つ目は、日焼け対策です。まあ人それぞれね、日焼けの日光への肌の強さってあると思うんですが、私はそれほど日光に肌が強くなくてですね、日焼けすると真っ赤っかになってしまって皮がベロンベロンにめくれてしまうので、なんですけど、日焼け止めを塗るとね、なんかネチャネチャした感じが好きではないので、だから長袖で日光から肌を守っているということがあります。もう一点目は、里山ではね、そういうことはないんですけど、北アルプスとか、まあ、ある程度標高の高い山になってくると、気温のね、上がり下がりが非常に目まぐるしくてですね、とても暑くなったり、寒くなったりということがあります。で、そういう時に、まあ、よく申し上げてますように、私はなるべく立ち止まりたくないので、ジャケットをね、カバンから出して着る。脱ぐためにまた立ち止まって、ジャケットをカバンにしまうとか、まあ、そういったことをなるべくしたくないわけです。で、そうなってくると、やはり、長袖だとね、簡単に腕まくりをしたり、寒ければ長袖に戻したりということが簡単なので、だから長袖を着るようにしています。で、三つ目の理由は、まあ、虫対策ですね。虫が多いことがあるので、まあ、長袖で肌を守るということができます。まあ、そういった理由から、長袖には非常にメリットがあると思っていて、まあ、私は長袖を着てるんですけど、もう一つ重要なこととして、フードがついてるかついてないかというのも私にとっては重要です。で、やはりフードがあると、寒い時にね、すぐに被ることができますし、帽子が風で飛ばされそうという時も、フードを被れば、帽子が風に飛ばされるのを防ぐことができたりします。なので、私はいつも薄手のね、フード付きの長袖の
服を登山中は着るようにしています。ただ今日はね、ただただ暑い里山歩きなのでまあこんな格好ですね、こんな格好をしています。いや、7月中旬なんですが、ものすごい暑いですね。まあどうせすぐ登れるだろうということで、飲み物自分用は持ってこなかったんですけど、もう自販機見つけたら飛びつきたいぐらいものすごく汗が吹き出しております。家族で小牧城に登って風景を見たり、いろいろ歴史の勉強をしまして、麓の公園で遊びたいということなので、今公園に向かっているところです。いやー、すごく暑いですね。もう危険な暑さなので、やっぱり暑くなってくると2000メートル以上の山に登りたくなりますね。まあもうすぐ大地さんと柳さんに登ろうかと思ってますので、そこでね、涼めたらいいなというふうに思ってます。私の動画の中でも割といろいろな方が見てくださっているものの一つがオンブラスのサングラスの紹介動画なんですが、これは本当にすごくいいです。何がいいって紐なので調整が簡単ということと、あとものすごくタイトにいけるので、まあ皆さんメガネかけてたらわかると思いますが、汗でサングラスがズリッと落ちてくる経験あると思うんですけど、これはもうそれがもう完全に皆無ですね。ズリッと落ちようのないデザインです。で、まあ強いて問題があるとすれば、たまにこの調整するためのバックルみたいなところに髪の毛が短いと、私みたいに髪が巻き込まれてたまに引っ張られていたっていう時があるんですが、まあ本当にそれぐらいでもう付け外しがすごい楽ですね。あ、もう一つ問題があるとすると、運転中にかけていて、トンネルが出た時に、簡単にね、トンネルだとサングラス外したくなるじゃないですか。でも簡単にサングラスを外せないので、まあ簡単に外れないということは、簡単に外せないということの裏返しでもあるので、まあそこにね、たまに不便は感じるんですが、ただハイキング中の不便は私は今のところ感じてないですね。ものすごくおすすめできるサングラスだと思います。では今日は急遽動画を回すことになったんで、すごいあっさい内容になってしまったんですが、私の普段のね、日常生活の一端を皆さんに垣間見てもらえて、まあ、それでね、少しでも楽しんでいただけたら嬉しいです。それでは今日はここまでです。ご視聴ありがとうございます。この動画が良かったらグッドボタンお願いします。よろしければぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。もしもすでにチャンネル登録もね、お済みの方はいつも本当にありがとうございます。皆さんの応援がとても励みになってます。おお、おお、ちょっと待って、やべ追いかけてきた。蜂蜂に追いかけられました。ということで、インスタグラムもやっておりますので、ぜひお気軽にフォローしてください。それでは、See you outside. Bye!